皆様、本日はですね、帰ってきたあの伝説のチャーハンがですあ、ガーリックライスはい、焦がし豚バラネギガーリックライスを作っていきたいと思います。ご飯物系だったら多分一番人気回のあったレシピですね。で、まあ普通に食べたくなってちょっと改めて作ろうと思っちゃってやります。で、こちらニンニクちょっとこんなに使わないこんなには使わないニンニクじゃねえか。これちょっと今度ね、ニンニクのちょっと料理を作ろうと思ってて、今めっちゃ剥いたんですよ。これちゃんと一から全部剥きました。で、今回このうち4つたっぷりめにね使います。用意するものはニンニク、まあ今回4つですね、と青ネギ、こちら1本分1本分一玉じゃないんだ。と、あとこちら豚バラブロックですね。以前作った時はもうカット詰めのやつを買ってたんですけれども、今回はこちらをカットしていきます。こっちの方が安く作れるんでね。じゃあまず豚バラから。で、豚バラ下味もつけるので最初のお肉からやってあげてください。はい、じゃあ豚バラやっていきます。どうしよう、ちょっと待って、まず半分に切るからでかすぎるね。よいしょ。で、大きさ的にそうだな、まず豚バラを縦3等分ぐらいにして、これを軽くこういう風にちょっと食べ応えのある大きさ、そうブロック状にね。ちょっと大きい方が美味しかったもんね。美味しかった。はい、こんな感じかな、豚バラは。じゃあ豚バラをこんな風にカットできたら、ここ味付けしていきます。で、豚バラをまず塩コショウ、昔と違ってこれがあります。パワーアップしてますね。はい、まずコショウですね。結構しっかりめにつけてよかった感じだったかねコショウはちょっとしっかりめ。これでもね、みんなが思ってるほどね大量に出てないんですよね、こう押してる間だから。長い間やったように見えてそこまで量多くないです。あとお塩、多分ね、塩はめっちゃ出る。塩めっちゃ出てるやんけ。塩はすごいわ。胡椒が出ないんだね。塩めっちゃ出てるの笑ったんだけど、いっぱい出ましたねで、お次調理酒、こちら大さじ1杯、はい、とお醤油も大さじ1杯。前回でここでニンニクって言ったけど、桃屋さん大さじ1足す？そんなにニンニクを欲してるか。じゃあちょっとね、俊太さんのご要望でこちらの桃屋のきざみにんにく美味しいからね、こちらをまあじゃあ大さじ1/2ぐらいかな、量的にこれくらい。はい、はい、でこちらをちょっと揉み込んでおきます。もうこれだけでご飯で焼いてご飯でも美味しいよね。美味しい美味しい美味しい。お肉の処理してる間にネギ切っときます。今一回ちょっと半分には切るんだけど、こちらをこの下についてるゴムと、はい、これで切りづらくなったでしょう。じゃあネギカットしておきます。じゃあネギカットしておきます。ネギカット、なんか1本カットできてねえやつ俺。 ASMR タイムだと思ってちょっと喋らなかったけど、この音めっちゃ良くない？気持ちいい、気持ちいいんじゃ。じゃあ ASMR タイムするブンブンチョッパーでブルンブルン言うけどマイクがないから無理だよ。はい、でこちらニンニクブンブンチョッパーでやります。やっぱこういうね、こまごまとした少しほんの少量とかやるんだったら本当にやっぱブンブンチョッパーが便利ですね。あとはコメントでブンブンチョッパーを押してる方がいました。おーいブンブンいきますで10回ほどすればこんな感じでブンブン完了。よし、じゃあもう材料的にはお肉のこの下味をつけたお肉とネギとニンニクがあれば大丈夫なので炒めていきたいと思います。ではこちらの味付けしたお肉炒めていきます。でも強火でガリガリに焼いてしまって油も出しつつ、
この子たちから出た油で揚げ焼きにしていく感じですね。なので余計な油は追加しないで大丈夫です。めっちゃいい匂いするここやばいよねでもお腹が好きすぎてやばい鼻が敏感になってるよね。めちゃくちゃいい匂いがしております。でここのお肉をほんとカリカリにするのが美味しく仕上げるコツですね。でもしっかりここ焼いてあげてください。うわめっちゃいい焼き色。でも初めっからやっぱニンニク入れていくとすっごい香りが強いからいいかもしんない。下味の段階で桃屋のきざみにんにく入れたのは天才かもしれない。ありがとうございます。よろしくです。なんだあいつニヤニヤしてどっか行ったぞではね、ずっと強火で炒め続けてるんですけれども、こんな感じでだいぶ油が出始めました。でこの油を使って揚げ焼きにする感じで、今もう結構ねしっかり焼き色はついてるんだけど、もうちょっとカリカリにしたいと思います。でこの段階でね、多分入れてたニンニクはちょっと焦げてるんだけど、それもまた香ばしい感じになって美味しいと思うのであり。ではこれくらいカリカリにいい感じに揚げ色がついたら一旦お肉は取り出しておきます。でこちらの油は捨てるんだけど、台所にね直にシンクに流さないようにね、みんな気をつけてね、キッチンペーパーとかで吸ってあげたのを可燃物で捨ててあげてください。では大体油を取ったら全部取り切らなくて大丈夫です。水洗いとかもしなくていい。フライパンはちょっと油が残ってる状態で、まだ火をつけてないこの状態でオリーブオイルじゃないわ、これなんだっけ、ニンニク入れていきます。で全部入れ終わってから火をつけてあげてね、結構焦げやすいんでニンニク最初に入れた味付けの段階で入れたカリカリにしたニンニクとはまた別に、これはもう本当に香りを出していく感じのニンニクなんで、多分前回もしたと思うんだけど、この中に僕はお醤油を入れて余すことなくニンニク使います。でこれ量で言ったら今大さじ2杯ぐらいかな。ひとまずね味付けの段階でもうちょっと醤油は足すかもしれないんで、ではこちらのニンニクを炒めていきます。いい感じのね香りが立ってくるまで焦げないように気をつけつつ、ニンニクの香りが立ったらここに先ほどの豚肉プラス油もちょっとね入ってる油も全部残してでニンニクと油が馴染んだらここにご飯入れていきます。ご飯でこれは固めに炊き上げております。でかつ料理始まる時にね、もうご飯はもう高温状態から出してて、少しでも水分を飛ばそうかなという感じですね。じゃあお醤油入れるんだけど、今回ちょっとしっかりとね、前回よりももうちょっとしっかり焦がそうかなと思ったので、中心輪っか作って真ん中空洞作ってあげて、ここにお醤油流し込みます。でしっかりお醤油焦がしていきます。はい、でそしたら混ぜ合わせます。ネギ全部入れちゃいます。改めて炒め合わせる。そしたら最後ここに黒コショウと塩、お塩はねいっぱい出るからね、短くていい。味の素少々。これで再度もう一度混ぜ合わせて、でこれでねたまにちょっとねしばらく混ぜ合わせずに放置するとね、お米がちょっと焦げて美味しいんですよ。ああ美味しいね。はい、じゃあこんな感じで全体味は馴染んだので、これで完成。じゃあ実際食べていきたいと思います。
では早速実食していきたいと思います。いただきます。もううまいの分かってる。いただきます。優勝、もう優勝。でもね、本当に大げさじゃなく前回よりグレードアップしてる。焦がし方が前回より上回ってるから超うまい。あとあれかもしんない、胡椒が引き立てなのがいいのかもしんない。そうだね、香りがうまっ。これは本当に作ってもらいたい。文句なしだね。うわ、うまっ。でも大きいお肉たくさん入ってるから肉を食べてるって感じなんだけど、カリカリに仕上げて余計な油がないからさ、むつごくないんだよね。そうだね。そういえばむつごくないって何ですかっていう質問あったんですけど、要するに脂っこくないとかしつこくないっていう意味ですね。方言らしい。だから使ってて嬉しいって言ってくださってる方もいたけど、むつごってはてなってなってる方もいたから、むつごってむつごいはだから脂っこいって意味でね。桃屋のさ刻みにんにくでさ下味つけてるお肉が美味しいのはもちろんだけど、やっぱこの生のにんにくはほんと香りが全然違う。すぐわかるねこれは。多分俺今本当に、今まで食べたガーリックライスの中では最高峰だと思う。俺もそう思うよ。でもさレシピ超簡単じゃん、だからあれなんかもね、みんなにこう作っていただいた、その理由にもなったのかもね。やっぱこの焦がしてる感じが最高。すきっ腹に染み渡るね。あともうネギもたっぷりがいいね。ネギたっぷりということで、本日はですね豚バラネギガーリックライスということで、再びねこうちゃんに作っていただいて、焦がしねそう焦がし豚バラネギガーリックライスをねこうちゃんにまた作っていただいたんですけど、もう前回よりも焦がしてる部分がさらにちょっとアップされてて美味しくなってたっていうのと、あと下味の時点で桃屋さんの刻みにんにくも足してるんで、よりガーリックしっかりしてるね。そうしっかりしててすごく美味しいっていうのと、あと最後のね仕上げに黒コショウあれを引き立てでやってるっていうので、もうそこのね香りもすごくいいかなっていう、パンチも効いていてさらに美味しくなってるかなと思いました。作り方はねほんととっても簡単なんですけどめちゃくちゃ美味しいので、ぜひ皆さんね今年知ってる方も多分たくさんいると思うんだよね。去年の結構ね夏の前ぐらいだったから梅雨時期かな。そうだからまだね知らない方も多分たくさんいらっしゃると思うんで、今回の機会にね知った方はぜひ作ってみてください。ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。